はい、どうも、クズです。ミスターミライスです。写真編で OM デジタルソリューションズさんへオールラウンドプロフェッショナルモデルである OMD EM1 Mark III の本音を言います。もう我慢の限界ですよ。初めてご視聴していただいている方、ありがとうございます。あと、時々ご視聴されている方と、チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。できれば、今回の動画を見てね、気分悪くなるかもしれんけど、雑談なんですけど、多少ないとも私のファンの方もいるとは思いますんで、ちょっと気分を害さんように、ちょっと本音をね、やっぱり言う人おらんと、建前ばっかりでね、本音言わんかったら、OM デジタルソリューションズさんの今後のね、成長いうかね、進歩につながっていかん思いますんで、ちょっと本音をね、言っていこうかなと思ってね、今日は雑談です。いいことばっかり言うてね、ごますりばっかりしてもいけんでしょうから、OM デジタルソリューションズさんにね、ごますっても、どうしようもならんことじゃけ。やっぱりちょっと本音をね、言おうと思います。時々言うとるんですけどね。ちょっとね、品種買うかもしれんからね、こんなことは言わん方がええのも分かっとんじゃけど、ただね、我慢のちょっと限界も来とるけね、私も。ちょっと本音言いますよ。初めて見られる方もいると思いますんで、私はオリンパスのオールラウンドプロフェッショナルモデル、一応フラグシップが2台あるんですけど、EM1 いうのはフラグシップらしいんですけど、その EM1X いうのと EM1 Mark III いうのがあるんですけども、私が持ったのは EM1 Mark III です。一応何でも言いますよ、オールラウンドプロフェッショナルモデルということが、宣伝になってますんで、フラグシップということにもなってますんで、OM デジタルソリューションズさんのね。これじゃったらね、あんまりね、無茶言うたら迷惑かけそうなんだけど、くどいけど本音言いますよ。もう我慢限界なんですよね、私も。まずメリット。メリットこれ4つですね。メリットは4つあります。結論ね。で、デメリットは5つあります。でね、このデメリットなんですけどね、改善してもらわんとね、この私がですよ、この私がってアマチュアのくせに何をおるんか言われそうなんだけど、この私がフルサイズの方にもう行きますよ、このままだったら。私もね、反感買ってでもね、フルサイズに対抗してね、オリンパス OM デジタルソリューションズさんのね、EM1 Mark III、OMD EM1 Mark III、フラグシップね。反感買ってでもフルサイズに対抗してね、宣伝しているんですよ。宣伝いうか、それは私の勝手でやっとんだけどね。その私がですよ、いいんですか、フルサイズ行って。フルサイズ行ったらもうOM デジタルソリューションズさん、やばいですよ、もう。そっちばっかり応援になると。反感買ってでもね、私、フルサイズにね、対抗して動画上げおるんだけど、いいんですか、ほんま、このまま、フルサイズ行きますよ、ほんま、こうなると。ただね、お金の問題もありますんでね、ちょっともうしばらく我慢はしますけどね、何かきっかけがあったらやばいかもしれない。今ちょっとほんま我慢の限界のとこまで来てるけね。ただね、悪いとこばっかりじゃないけね。メリットもあるんで、一応ね、メリットが4つ、デメリット5つですね。で、まずメリット4つのちょっと話をいたします。
メリットはね、これ4つあるんですけど、まあ、これ私、スポーツ写真とか、まあ、それに類したような、ちょっと動きがあるね。まあ、スポーツ写真イコール動き。動きの私が動くのもまああるんじゃけど、私が動けんとしても被写体が動くですね。そういう、まあ、スポーツ写真に類することよね。のシステムとしてはね、カメラ自体はもう今フルサイズのカメラとサイズは変わらんし、場合によってはフルサイズのカメラの方が軽いし小さいのもあるし、カメラとしては。ただまあ、メリットとしてね、一番、このスポーツ写真のシステムいうのはまあレンズも含めたシステム全体やね。カメラとレンズ全体のシステムが軽い。まあ、それがまあメリットではありますよね。ただ軽ければいいもんじゃないけどね。まあ一応軽い。それがメリット1。デメリット2はね、まあ要は、ほとんどの写真で三脚はいらない。まあそれは三脚使って撮影されてる人もおるよ。それはおるし、実際三脚使わんと撮れんのもあるんでしょうけど、ただまあ一応、これ私の活動の範囲ではまあほとんどの写真で三脚はいらない。まあほとんどで私三脚持ってないんで、一脚は持ってますけど、三脚は使ったことないんで、使う必要なく撮れますんで。だから、それは、まあメリットの2番ですよね。まあ要するにこうメリット3と絡みついてくるんですけど、要するに手ぶれに強い。メリット3はね、手ぶれに強い。要するにほとんどの写真で三脚はいらないことは、まあ2と3一緒なんじゃけど、まあ、そんな感じ。あと、4、防滴。実際雨の中でスポーツ写真をいっぱい撮ってますんで、写真はね、この YouTube で出してませんけど、雨の中で結構写真撮っとるんですけども、最初はちょっとね、やっぱ勇気はいったんだけど、もう取り出したらもう、全然問題ないのがもう分かったんで、もう雨びっしゃこなんか鍋も撮ってますんで、もう、このまあ防滴をね、まあこれはいいなあいうのがありますよね。まあこの4つぐらいしか、まあ今ちょっと浮かばんのんですけどね、まあこの4つがあれば、まあスポーツ写真なんかいいんだけど、ただこの4番の防滴いうのはね、デメリットに関係がちょっとするんですよ。デメリットも関係してくるところがあるんですよ、ちょっと実は。まずね、次デメリット言いますね。デメリットはさっき言いましたけど、改善してもらえないといけないこの 5ですよね。デメリット5。とにかくね、もうこれいいとはなかったんだけどね、言うたらもうフルサイズのもんがどういうかね、拍手してね、笑うと思うんでね、私もいいとはなかったんよ、これもう。いいとはなかったんだけどね、もう、我慢限界なんよ、もう。余計なことせんでいいけ、余計なことせんでいいのは、まあ、ちょっと OM デジタルソリューションさんに言いたいんだけど、もう余計なもう、開発いろいろしよる思うんだけど、まあ、それはね、先進的なこともやって、いろいろ、やられとるから、まあ、役には立つとは思うんやけど、ただ、まあ、これはあくまで私の考えで、まあ、読者やか見られとる視聴者さんからしたら、何をおるんかってね、もう、思うかもしれんですけど、これはあくまで私の考えの話してますので。この間 OM システムさんがレンズ出されたりしとるでしょ。そういうの作るのもいいんだけど、もうレンズいっぱいあるじゃないですか。そのレンズもね、大事なんだけどね、EVF、これ、さっきも言いましたけど、私が持っとるの OMD EM1 Mark3、オールラウンドプロフェッショナルモデル、フラッグシップ、オリンパス OM データソリューションズさんのフラッグシップですよ。一番いいもんですよ。それなのに、まずは一番。
EVF が見えにくい。イコールピントが合わせにくい。このアマチュアの私がね、何をおるんか言われそうなんじゃけど、まあアマチュアでも、この私でもね、まあなんとかピント合わせたりしょるけど、これちょっと、腕の悪い人、腕の悪い人に言ったら怒られるかもしれんけど、私も腕悪かったね。まあそこはこらえてもろて。ピントが合わせにくいですわ、これ。EVF が見えにくいって。ここ改善したらいいよ、ね。これ EVF 改善してくださいよ。EVF が見えにくい。歌い文句じゃね、いろんな風見とったり見えやすくなったりじゃどうじゃこうじゃけど、やっぱり見えにくいですよ。ピントがね、合わせにくいんよ。まあ私の目が悪いのもあるんだけどね。まあ目がいい人はちゃんと見えてるのかもしれない。ちょっと、私も近眼と遠視と、近視と遠視と両方混ざっとるけ、まあ、私の目のせいもあるんかもしれんけど、メガネかけてやってもね、ちょっと見えにくいね。これいかんわ。まずそこ。これなんで言うかいうのはね、デメリット5つあるんだけど、写真っていろんな考え方あって、これはあくまで私の考え方なんだけど、私は風景とか、他いろいろ撮るよりは一番よく撮るのは人物なんですよ。これも私の話で聞いてください。私は人物の写真、特にスポーツにさっき絡んだような動きのある写真を撮るんですけど、被写体の動きのある写真。でも最近はもう諦めてね、あまり動いてないところばっかり撮ってますよ。でもよく考えてくださいよ。まずね、カメラ買う時の一番最初の大昔のことを考えてもらいたいんだけど、私が初めてカメラ買う言うたら何個やったんだろう、学生頃じゃ思うんだけど、結局ね、人物撮りたかったんです。じゃあ何撮りたかったかいうのは、彼女を撮りたかった。要は、人物撮りたかったんですよね。で、大人になって買いたかったのは、子供の運動会とか、そういうスポーツとかね、動きのある子供の走り回ってるとこを撮りたかったとかね。やっぱり基本は人物じゃと思うんですよ。それ今ね、世間は風景とか、列車とかね、鳥とか、スナップ写真とかの人の方が多いかもしれんね。撮り慣れてきたら。でも、もともとじゃあ一番最初何撮りたかったかいうのは、これ私の話でもう2回も言うけど、一番最初は彼女を撮りたかった。次は子供とかを撮りたかったと。やっぱり人物なんですよ。人によるとは思うんですけどね。これあくまで私の話で。で、ここ2番ね。スポーツの人物撮影で、これ遠方の人物、スポーツ選手。AF が遅い。AF がやっぱ遅い。これで使って満足してる人はおると思う。これあくまでこれ全部私の考えだけね。私の考えだけ、もう、私はこれで満足よいう人もおるかもしれんけど、これはあくまで、もう私の考えなんで。とにかくね、人物に AF 合わすのが遅い。これなんでいうかこといいけど、オールラウンドプロフェッショナルモデルでフラッグシップでしょ？ OM デジタルソリューションズのフラッグシップなのに、スポーツで人物 AF 遅いのはちょっと持ってのほかよね。オールラウンドプロフェッショナルモデルなんですよ。遠方になると、遠方でね、瞳 AF の話は言いませんよ。遠方だったら顔 AF じゃないですか。顔 AF、もしくは顔 AF が届かんようなんでね。遠方になると。顔 AF が届かん。仮に顔 AF が届いた場所、まだ瞳じゃなくて顔 AF がやっと届いた場所、その辺の遠方でのね、オートフォーカスが遅い。はい、で、次3。スポーツで今度、近くになってきた。
近くになった時の瞳 AF が今度遅い。顔 AF じゃなくて今度瞳 AF が効くところが遅い。もう話にならんよね、もう。普通のエントリーモデルならわかるよ、まだ。プロフェッショナルモデルで、それでね、近くで瞳 AF が遅い言うたら、まあ何を基準に早い遅いが出てくるんだけど、まあ基準はないけど、正式な物差しの基準はないんだけど、あくまで自分が、私が撮影、このアマチュアの私が撮影しとって感じることですよ。感じることでは、体で感じることはちょっと遅い。瞳 AF が合うのが近いにもかかわらず。はい、で次4。スポーツ写真はやっぱり撮っとって、これも近くね。近くなんじゃけど、今度近くすぎてバストアップ。バストより上、バストアップの瞳 AF はね、結構効くんじゃけど、それじゃダメよね。バストアップいうことは数メートル先じゃん。数メートル先で瞳 AF が効いても、そんなんじゃっても数メートル先だったマニュアルでじゃないですか。遠方でマニュアル合わすの大変だけど、目の前のバストアップの人物をよ、瞳 AF が効くじゃどうじゃこうじゃ言うて、自慢しおるけど、瞳 AF が効くバストアップの位置って4、5メーター先のもんなんかマニュアルで十分ですよ。マニュアルで合わせんような、ね、合わせるようなレベルの近くを瞳 AF が自動で効くって、そんな話にならんじゃん。ちょっとね、そこはもう私の話聞いとって腹立つ人おるかもしれんけど、これもちょっと本音をね、ちょっと私もね、言おうかな思ってね。一応だから、バストアップで瞳 AF はできるんだけど、遅いね、これも遅いし当たり前ですよ、それ。マニュアルでできる距離なんだけ。要するにバストアップじゃなくて、もう足より下、体全体で効くのは当然です。例えば画角で体が半分、空が半分あるような、とこで瞳 AF 効くぐらいのレベルじゃないと。いろいろ実験したらね、だいたいバストアップが多いんですよ。いろんなレンズ変えてもバストアップ。バスト胸より上で瞳 AF 効くと。そんなんじゃもうマニュアルで十分合わせれるもん。まあそれはマニュアル使うの、フォーカス使う人がね、ちょっとめんどくさいないう人にしては有利だよ。だけど、もう、2回も言うようになるけど、体全部入って空が半分入ってぐらいのもう、大きさでも瞳 AF が簡単に入るぐらいにならんと、ちょっとフラッグシップと言ってほしいないね、思ってね。まあちょっと聞いとって腹立った人は申し訳ないんだけど、ちょっとそれまあね、離脱してもらわんとちょっとイライラしてくるじゃろうけ。それはちょっと申し訳ないです。ただまあね、私も本音をね、ちょっと今言おうんでね。最後ね、いつも言うんだけど、スポーツ写真で ISO を上げると、まあ要するに室内のスポーツ写真ですよ。室内のスポーツ写真、ISO を上げると、ノイズが出まくり、ISO を上げるのが上げるのに躊躇する。これね、さっき言いたかったこの防滴に関係してくるんですよ。もうこれでピンとくる思うんだけど、これね、おかしいんだね。OM デジタルソリューションさんの、これ、OMD-EMR-MAX-E って防滴に効く、雨でも大丈夫いう歌い文句があるんだけど、それは確かにそうですよ。実際私も撮ってる。ただね、お地蔵さんが止まっとるのを撮るんとかね、木が立ってある風景を撮るんと違うって、さっき言ったスポーツの話、人間が動いとる話。
いうことはシャッタースピード上げんといけんのんですよ。シャッタースピード上げるいうことは ISO 上がってくるでしょ。で、特に、棒的いうことは雨いうことは曇りですよ。曇りイコール室内みたいなもんじゃないですか。室内とは違うよ。やっぱり、それは曇りとか雨でもね、室内よりはやっぱり、外だけ明るいんだけど、ただ室内に近くなりますよね。棒的いうことは雨が降ることは曇りで、もう雲がかかってね、雨で。だから、棒的に強い言うても、これも2回も言うようになるけど、お地蔵さん通るんじゃないんじゃけ。お地蔵さん通るんじゃったら、シャッタースピード上げんでええんじゃけ。それはええかもしれんけど、人物通るんだったら上げんといけんでしょ、シャッタースピード。ということは ISO 上がるじゃないですか。これは露出ゼロを求めての話だけどね。それは露出アンダーでもええんじゃと。だったらよ、結局、ソフトなんよ。ソフト、オリンパスワークスペースのソフトたまに使うことあるけど、ノイズリダクション全然ダメですよね、あれ。話にならないね。で、なんか、外国の、フランスかイタリアかちょっと外国のソフトで DXO か DUO かなんか、ソフトだったらなんかどうもISO6400 でもノイズリダクション解除できるのをよく見るんだけど、ただあれもね、なんかね、まだ使ってないけど、結局他社のメーカーの話でしょ。あれも1万何も出して買わんといけんかもしれん、あれ。だったらオリンパスワークスペース無料で、やっとるわけだっけ。オリンパスワークステーションのノイズリダクション、そっちに同じようなレベルのノイズ消すの作ってもええんじゃないです？ちょっと、もうちょっと OM データソリューションさんも考えんと。で、ソフトで改善するか、できるようにするか。もしセンサーをね、マイクロフォーサーズこだわるんだったらですよ。マイクロフォーサーズにこだわるんだったらこだわるんでも、それはそれで、ええことですよ。それじゃったら、ちょっとセンサーの仕組みをマイクロフォーサーズにこだわってもええんだけど、ちょっと仕組みを考えて、ノイズ出んように出んようには不可能だろうけど、出るのもちょっと抑えてもらえんかねと思うんでね。もしくはエンジンをちょっと改造するか、アルゴリズム改造するか、ちょっとそこら辺、私もね、ここは技術的なことはわからんし、難しい話だとは思うんだよ。難しい話とは思うんですけど、私がね、ちょっと疑問に思うとんが、この間レンズ出しましたよね。何だったかなあれ。20ミリか40ミリかで F1.4 かなんかのレンズ出しとるじゃないですか。いや、あれはあれで、ありがたいことよ、それは。すごいいいことなんだけど、そんなん力入れるよりは、この EVF ってもらえんかね、ほんま最低でも。EVF 見えるようにしてください、もうちょっと。AF、さっきここのもうこれですよ。こっちしてくださいよ。レンズもいっぱいあるんだっけ。例えば私 25mm の F1.2 持っとるんだけど、この間出たの F1.4 でしょ。で、40mm だとか 20mm だとかちょっと忘れたけど、それで対応できるもん。自分が単焦点で前行ったり後ろ行ったりしちゃえるわけだけ。そういうレンズ出す開発考えるぐらいだったら、この EVF 見えるようにしてください、ほんと。なんかね、小さいカメラ、OMD じゃなくて、あれ出したじゃないですか。ちょっと前に。春ぐらいに。EPL か EP7 だかな ?EP なんとか出しましたよね。で、あれなんかでも、見てはないんだけど、私は、EVF 映画にするとかね、あのシリーズも。見てないのにちょっと言うのやからそうだけど。
じゃあレンズ出すのはわかるんだけど、この間レンズ出してましたけど、レンズ出すのはわかるんだけど、レンズはもうあるからね、もし出すんじゃったら、手ブレ補正も効いたレンズでシンクロできるようにしてほしいし、一番ね、私がね、今、気にしとるんが、私 300mmF4IS Pro でスポーツ撮ったりしてますけど、300mmF4 なんですよ、あれ。それ 600mmF4 ともなんかね、換算でどうのこうの言っとるけど、結局 300mm の F4 じゃないですか。だったら 300mm の F2.8 出してくださいよ。300mm の F2.8。他社では出てますよね。他社では 300mm F2.8 出てる。じゃあ、それは 600mm じゃないじゃないから言うかもしれないけど、600mm の F4 はまあね、ソニーなんかいろいろ出してますけど、結局 300mmF4 が 600mmF4 で焼いても、絞りは2段階ぐらい落ちるんですかね、あれ。明るさはどうなんか知らんけど。まあね、そんなことでね、ちょっとね、今ね、我慢の限界来とるんですよ。で、まあこの動画見られてる人はね、我慢せずにフルサイズ買えばいいじゃないってなんか言うとは思うんだ。私も思うとる、それ。思うとるんだけどね。私もね、ちょっとね、悪い癖があってね、強いところの応援ってあんまりしそうないんでね、別にかっこいいこと言うようなんだけど、なんか弱いところのね、味方になるのがね、どうも好きでね、昔から。まあどっちか言ったら今ソニーとニコンとキャノンさんはやっぱり強いグループじゃないですか、フラグシップで。で、まあね、パナソニックはどっちにも逃げれるようにね、どっちも天秤にかけとるわけじゃないですか。で、オリンパス言ったらもう弱者ですよ。どっちか言ったら。まあちょっと失礼な言い方になるけど、失礼な言い方で申し訳ないんだけど、弱いチームですかね。でね、私もね、ちょっと変なところがあってね、どうも弱いものを応援したいんでね、弱いものがね、好きでね、弱いものがこう勝ち上がっていく、なんか漫画みたいな世界だけどね。だからまあ、とにかくね、フラグシ、フルサイズ買えばええじゃないって言われそうですけど、まあそれはそれええんじゃろうけど、ただ、メリットもあるよね。さっきも言ったように、こういうメリットありますんでね。で、実際私昆虫撮影なんかもしとるんで、メリットはあるんで、いいんじゃけど、じゃあ二刀流で、ね、両方買えばいいじゃないかと言いませんけど、それは金銭的な問題もあるしね。いや、私が言うのはね、もう何でもいいけど、オリンパスの OM デジタルソリューションズのオールラウンドプロフェッショナルモデルって歌っとるのと、あとフラグシップなんだけ、最低限、このデメリット、これは改善してくださいよ。まあ、そういうことですね。ちょっと今日は気分悪した人おるかもしれんですけども、本音です、これ。まあ、応援はしてますよ。まだしばらくは使いますよね。まだしばらく使って、OM デジタルソリューションズのね、これ、別に嫌いじゃないんで、しばらくは使って、応援はしていきますし、宣伝もどんどんしていこう思うんだけど、出してね。だけどね、ちょっとね、我慢の限界にも来とんよ、ほんと。まあ、今日は気分悪いした人おるかもしれんですけど、これはね、あくまでね、オリンパスの OM デジタルソリューションズの応援を兼ねて言ってるわけだけ。別に、けなしおるわけじゃないわけだけね。けなしてどんどん落とし込めよるわけじゃないわけだけ。なんとか頑張ってもらえんかね、いうことで、応援で言うとるわけだけど、そこをちょっと分かってください。ちょっと今後もいろいろ発信していこうと思います。今日はご視聴ありがとうございます。で、なんかいい情報があったら出していこう思うんですが、今一歩ちょっと今ないんですが、今後もどうぞよろしくお願いいたします。